正面に見える山が安達太良山になります。あそこにね、磐梯吾妻スカイラインがあります。でね、自分今まで2回バイクで行ってるんですけど、どっちも天気がめちゃくちゃ悪い。ご覧の通り雲かぶってるんで、今日もダメだと思います。なので一旦途中にある道の駅土湯の方まで行ってから、まあ、スカイライン行くかどうかをちょっと考えたいと思います。はい、岳温泉の方までやってきました。まあまだまだ下の方なんで、ここからガンガン上がっていくような感じですね。標高が上がったせいか、止まってても肌寒くなってきましたね。あとはまあ、あからさまな雨雲が前方にあるような感じです。はい、皆さん、こんな感じですよ。自分が来るといつも、さっきまでの晴れ間はどこへ行ったのやら。これ今ね、上には晴れ間ちょっと見えてますけど、山の方はもう完全に雲に隠れちゃってるような感じですね。多分3回目のトライはなしですね、今回は。次にまた期待するしかないですね。はい、では一回道の駅土湯に寄っていきたいと思います。はい、じゃあこれから、磐梯吾妻スカイラインの方には向かわずに、レイクラインの方に向かいたいと思います。さあ、もうすぐトンネルの出口ですが、天気の方はどうでしょうかね。晴れてるといいんだけどな。お、いい感じじゃないですか。雲の中抜けましたね。いや、こっちの道はやっぱライダーさん多いですね。
自分もねしばらく来てないんで、どんな道だったかはちょっと忘れちゃいましたね。景色がいいところがあるとね、ついつい寄っちゃいますよね。家からね、1時間圏内にこういう整備された、道があるというのはありがたいものですね。とりあえず中津川のレストハウスに向かって走ってます。そこでちょっと水分補給してまた出発したいとは思ってます。はい、中津川渓谷のレストハウスで水分補給終わりましたので、また出発したいと思います。時間も今4時なので、このまま桧原湖の方へ抜けて、で猪苗代まで下っていくようになりますね。で4級使って帰りたいと思います。猿です。また猿がいましたね。子連れですね。おお、またいますね。今日は多いな。わあ、いっぱいいる。すごいな。まだまだいますね。前にも後ろにもちょっと囲まれちゃってますね。うん。道路でくつろいじゃってる。
まあ、ゆっくり通り過ぎるとしましょう。これボスザルですか？体格いいですね。対向車線にいっぱいいるんで車困ってますね。いやあんな大群は初めて見ました。動物園でしか見たことなかったんで。いやこれまで何回か猿とは遭遇してますけど、あれだけの大群は初めてで、しかも車の中じゃなくて、まあバイクに乗って見てるんで、やっぱり距離だいぶ近く感じますね。また一つね、いい経験ができたと思います。来週からお盆休みが始まりますが、まあ、新型コロナの影響がどこまでどのぐらい出るかっていうところですね。ちょっとまだ予定は何にも決めてないんですけど、もしかすると、ね、出かけられないっていうこともあるかもしれないので、まあやるとしても日帰りツーリングメインにはなっちゃいますね。この時期泊まりに行くって言ってもちょっと思うところはあるので、まあ、次回どこに行くかまだ決めてませんけど、ツーリング動画これからもどんどんアップしていきたいと思います。ここまで見てくださってありがとうございます。この動画が気に入った方は、チャンネル登録高評価ボタンの方よろしくお願いします。ではまた次の動画で会いましょう。ではではバイバーイ。